ジーロストにこうもう実際やってる最中にこう、こういう役があったよっていうふうに言われて、で相棒役は池田正史君だよっていうふうに言われて、えっ、ー、と思って、なんかこの作品が終わったら、なんかね、また一緒にやりたいねって話して、最中に行く。でもなんか僕が知らない段階で、カズさんが朝になんかニヤニヤして僕のところに近づいて、あるでしょ、撮影あるでしょ、この辺決まってるでしょ、まだ全然ないけどみたいな、そんなわけないよなって聞いてみたら、なんか本当にまだ聞いてなかったみたいで、それを話をした3日後ぐらいにやっぱりな、気がしてやっぱりかなって言ってね、2人でね、喜んで、喜びましたね。同時並行でやってられて、同時並行、毎日やってました、毎日やってた。だからそのジーロストの前日とそのジーロストの後の日にこうがっつり間に挟まってて、こう朝から晩まで撮影してジーロストを出して、また朝から晩までっていうのもありました。あれやばかったね、今日はね、そうそう、深夜になってからじゃあまた朝にとかいうのもありましたし、まあ楽しかった、はい、家族もそうだよ、一緒にいます、そういうぐらい規模なんですよ。そう、まあ本当はこれさ、作品、ね、作品出るまで黙っとこうかみたいな話もあったんですけど、初日の撮影の初日、最初朝撮って、で次夜ってことで中がめちゃくちゃ空いちゃって、で2人でどこ時間潰そうかって言って脱出ゲームに行ったんですね。リアル脱出ゲーム、リアル脱出ゲームに行って、そこでの出来事がすごく楽しくて、楽しかった、2人でちょっとホラー要素があるやつで、キャーキャー言いながらやって、で楽しかったねって言ったやつをもうすぐみんなに言いたくて言ったんですよね。そしたら何の撮影、何の撮影みたいな、いや撮影があったんですって、撮影が、まあ、あったんだよって強引にね、そうそうそう、でまあまあそういう話、うん、そこでバレちゃった、ずっとバレちゃったみたいな。他のキャストの皆さん、どんな感じのリアクションだったんですか。はい、驚いてましたよね、もうみたいな。だからみんなと話しててね、またこれ終わってからも同じ作品やりたいなっていう話してて、うん、作品中に違う作品出会ってすごいみんなにもうみたいな、すごいじゃんみたいな言われましたね。一番リアクション良かったのは誰でした。でもみんなにリアクション薄いもんね。でも大勢、あ大勢か、大勢はもう結構うえーみたいな、あそっか、なってた、台本見してみたいな、あそうか、なってたわ、すごいじゃんっつって結構喜んでました。確かに確かにそうだったさ。どんな役なって言ってね、うん、俺もそういうアウトローな役やりたかったって言ってましたね。もう1年くらい一緒にやってたんで逆になかったっすね。しかも最中だったんで、そうそうそう、前作やってる時に撮影してたんで、もう新たな面というよりかはもうずっと継続引き続きっていうところだったね。でもな、違和感っていうよりかはこの感じも面白いよねっていうふうに、ね、なんでお互いさお金貸してたのにさ今子供に夢与えてる、そうなんだ、そうなんですよね。そうだよね。子供からの質問で、ね、どうしたらヒーローになれますかって答えた次の日にあおらーって金巻き上げるっていう、何してんだっていうね。役者だね。あとあれだね、カズさんの筋肉。そうね。肉体美。一回脱ぐもんね。はい。脱ぎます。ここの関係は。あ、そうそうそう。もう見どころいっぱいあります。はい。ヤリキンドックス X。8月10日放送スタートです。ぜひご覧ください。見てね。見てね。X。X。もう払えや、やめて、私はカリスマ女優、今回の芝居は時代物だから衣装費10万円を徴収します。了解です。もしかしてお金にお困りですか。ちょっと相談乗ってもらえませんか。パクリのあるお風呂の位置だ、生き残ったら貸してやる。ちょ、エペさん、何なんですかこれ。そ
この無料企業セミナーでコンサルに相談したら、それでビビッときたんです。触ったことないから、触り方教えて。ズキュー。高い金で命を救うのも、安い金で人を殺すのも、仕事は仕事だ。あんた人間じゃねえよ。私は女優になれるなら死んだって構わないわ。金の苦しみがなんだ。地獄はそんなもんじゃねえ。